かい。何食べてるの？今ボール持ってくるよ。ちょっと待ってよ。大丈夫だよね。どっちのボール？これでいく？こっちがいい？絡まる。こゆちゃんヘッドクソだね。ああ、絡まってる。ああ、絡まるからこっち。これよりこっちで。ほら。ボールは持ってこい。ボール持ってこい。ボール持ってこい。これちゃんボールは？もっとボール。はい。ちゃんと自分で絡まんないようにしないと。食べてるんですか？どよりさん。こうよ。こうよ。こうより。ボールは？ボール。これ。ボール。こうより。これ。